福岡ペイペイドームです。福岡ソフトバンクホークス対オリックスバファローズ、このゲームの模様をお送りいたします。ホークスの先発は右の石川、対するバファローズの先発は左の山崎、この両投手の先発が発表されています。さあ間もなくプレイボールです。右の石川マウンドに上がりました。バファローズ打線相手にどういった投球を見せるのか。さあ注目の立ち上がり、先頭バッターは太田。第4球を投げた、打った、三森掴んだ、一塁送球アウト。太田いい当たりでしたがセカンドゴロに終わっています。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは2番宗。第5球投げました、打った、レフト左へのフライですがレフト下がった、取りました。これで2アウト、ランナーありません。バッターは3番中川。第9球初球を打ちました、左中間へのヒット、中川ナイスバッティングです。さあ2アウトから先制のランナーが出ました。次は5球目、打ちました、野村ボールを掴んだ、一塁へ送る、アウト、スリーアウトチェンジ。一塁ランナー中川残塁に終わりました。ホークスまずはゼロに抑えました。ホークス追加点のチャンスです。ワンアウトランナー一塁三塁という場面で野村、第9球投げました、打った、これはいい当たりだ、さらに伸びていく、レフトセンター見送った、ホームラン、スリーランホームラン、左中間スタンドに叩き込んだ、初球を完璧に捉えました。今チームメイトが迎えます。さあリプレイです。2回の表、これからバファローズの攻撃に入ります。トップバッターは杉本、投げました、打った、フラフラっと上がった、三森交代、掴みました、これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは6番紅林、背番号24、第6球を投げました、空振り三振。バッターは指名打者トング、第6球を投げました、外角へズバッと決まって見逃し三振。石川最後は見逃し三振に仕留めました。2回の表が終わって7対0です。3回の表、これからバファローズの攻撃に入ります。先頭バッターはゴンザレス、投げた、打った、強い当たり、打球はそのまま伸びていく、入った入った、ホームラン、ソロホームラン、レフトスタンドへ吸い込まれていった、変化球を完璧に捉えられました。チームメイトが迎えます。バッターは9番、投球はこれから6球目、変化球空振り三振。バッターはトップに帰って太田、最初のバッターボックスはセカンドゴロに倒れています。パワーカーブ見逃し三振。バッターは2番宗、第1打席はレフトフライに倒れています。打ちました、ピッチャー返し、抜けた、宗いいバッティングを見せました。バッターは3番中川、第5球打った、痛烈な当たり、取ってアウト、スリーアウトチェンジ。3回の表が終わって7対1、バファローズこの回1点を返しています。3回の裏、これからホークスの攻撃に入ります。この回のトップバッターは野村、初球打って出た、クリーンヒット、打ってバッター一気に二塁へ向かう、野村いいバッティングを見せました。バッターは9番甲斐、第1打席はスイングアウトの三振に倒れています。第9球外角外れてボール、投げた、アウトロー、スライダーは外れてボール、投球は3球目、インコース低め空振り。第4球を投げた、ボール、次は5球目、投げた、5球目空振り、伸びのあるストレート、
投げた。外角低めいっぱい、見逃し三振。ギリギリのところに決まった。まずは二塁牽制、二塁タッチセーフ。第1球インロー見送ってストライク。投球これから2球目ボール。第3球を投げました。内角際どい球ボール。第4球はボール。次は5球目アウトローを見送ってストライク。第6球はインコース高め、空振り三振。これも三振。チャンスを生かすことができません。第1球投げました。初球空振り、いきなり156キロ。第2球投げました。このボールも空振り。第3球を投げました。低め際どいボール。投げました、打ちました。二塁ランナー三塁へ向かう。あっと抜けた。野村三塁回った。ホークス1点入りました。8対1。増田タイムリーツーベースヒット。ホークス試合はこれから中盤4回に入ります。この回の先頭バッターは森。最初のバッターボックスはショートゴロに倒れています。あっと打ち上げた。近藤余裕があります。近藤掴みました。これでワンアウト、ランナーはありません。右バッターボックスには杉本。第一打席は内野フライ。変化球空振り三振。右バッターボックスは紅林。これが2度目のバッターボックス。投げた、打ちました。掴んでこれで3アウトになります。石川3人でピシャリと抑えています。4回の表が終わって8対1です。5回の表、これからバファローズの攻撃に入ります。先頭バッターは指名打者トング。打った、右中間かなり大きい。センター交代、破った。バッターランナー1塁蹴って2塁も狙う。トングツーベース。先ほどホームランのゴンザレス。第2球投げた、打った。打球は三遊間へ。あっと取れない。ゴンザレスナイスバッティングです。ホークスなおもピンチが続きます。投げた、打ちました。ライト線ぐーっと打球が上がってきますが、掴みました。これはどうだ。これでワンアウト、ランナーは一塁三塁変わりません。第5球投げた、打ちました。セカンド正面。石川取った。ピッチャーからバファローズ1点返しました。ホークスなおもピンチが続きます。バッターは2番宗。これが3度目のバッターボックス。打った、取って、これで3アウトチェンジ。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。5回の表が終わって8対2。バファローズこの回1点を返しました。ホークスリードで迎える5回です。ノーアウトランナー1塁という場面で野村、今日3打、打った。初球打ち、ダイレクトフェンスに当たった。中継、野村ツーベースヒット。今日これで3打数の3。試合は後半6回に入ります。この回のトップバッターは中川。第2球投げました。おっとデッドボール。バッターは4番森。今日はショートゴロとレフトフライ。投げました、打ちました。野村ボールを取る。二塁送球、セカンドフォースアウト。アウト、ダブルプレイ。バッターは5番杉本。今日はセカンドフライ。打ちました、三森掴んだ。セカンドから一塁送球、アウト。スリーアウトチェンジ。6回の表が終わって9対2。ホークス7点リードは変わりません。ホークス追加点のチャンスを迎えました。ツーアウト満塁という場面で野村、今日は3安打。初球打った、取りました。これで3アウト。ホークス満塁のランナー3人残塁。中盤まで終了しまして9対2です。石川降板。マウンド上ピッチャーは泉。今日2番手としてマウンドに上がります。どういった立ち上がりを見せるか。ゲームはいよいよ終盤戦に突入します。この回の先頭バッターは紅林。149キロ直球、空振り三振。泉ナイスピッチング。投げました、打った。鈍いゴロ。野村ボールを掴んだ。一塁送球、アウト。これで2アウト、ランナーありません。バッターは8番ゴンザレス。第6球は打ちました、ショート真正面。野村取った、アウト。3アウトチェンジ。満員のペーペードームライトスタンドから今たくさんのジェット風船が放たれました。
バファローズ。この回の攻撃はラストバッターから始まります。今日は三振とライトフライ。投げました、打ちました、右中間へのフライですが取りました。これでワンアウト、ランナーはありません。打順は1番に帰って太田。投げました、低め、空振り三振。バッターは2番宗。さあ投球は5球目。投げた、変化球、空振り三振。2者連続三振。泉、最後は見逃し三振に仕留めました。8回の表が終わって9対2です。さあバッターとしてはチャンスをものにしたい。バファローズ、ここは中間守備を取りました。投げた、決まってストライク。いきなり152キロ。さあ次の投球、低め、ボール。第3球を投げた、これはいい当たりだ、いったー、いった、入った入った、ホームラン、満塁ホームラン。野村、今日これが2本目のホームラン。ストレートを狙い打ち、追い打ちをかけるアーチ。さあいよいよ最終回、この回のトップバッターは中川。第5球投げた、打ちました、ピッチャー返し、抜けた。中川、いいバッティングを見せました。泉、降板、左のモイネロ、今日3番手としてマウンドに上がります。今日はどんな投球を見せてくれるのか。バッターは4番森。これが4度目のバッターボックス。投げた、真ん中、空振り三振。バッターは5番杉本。今日はここまで3打数ノーヒット。流し打ち、どうだ、1、2塁間へ、破った。中継、杉本、ナイスバッティングです。ピンチを広げてしまいました。チャンスをものにできるか。投げました、高め、空振り三振。まさに日の出るような直球。バッターは DH のトング。今日はここまで。インコース低め、空振り三振。ホークス完勝です。さあ本日のヒーローは2名。まもなくインタビューが始まります。本当に今日は2人とも大活躍でした。